皆さんこんにちは。生体闇浴びのみなくちです。今回はオーダーメイド枕をお作りしたお客様のことを紹介したいと思います。八尾市から見えた30代女性の方ですね。普段から、寝息というか、いびきに近いような感じですね。そういうのは、出ているようで、それが気になるようです。旦那さんと一緒に寝ているので、ちょっと指摘されるようなので、やはり女性はね、すごく気にされるとは思います。ちゃんと枕の高さの方を合わせてあげて、軌道の方をね、広くしてあげると、だいぶ、軌道が広くなる分、いびきは出にくくなりますので、そういった面で、改善の方は見られるかなと思います。もちろん、鼻とかが原因でちょっと寝息というか、そういうのがいびきかくと、やはりちょっと治療とかね、してもらった方がいいんですけれども、やはり何らかの理由で閉塞っていうか、ちょっと狭くなってますので、通り道が。ちゃんとそういうのを直してもらうというか、そういう対策を取ってもらうと良いと思います。ちゃんと今回ね、高さの方をしっかり合わせて、寝返りとかも打ちやすくなりましたので、こういった肩のこりであるとか、そういう痛みですね、そういうのも軽減されるのではないかなと思います。